今日はこの古い、もう最近使わなくなった鍋ですね、でっかい鍋、これで焚き火台を作ってみたいと思います。作ってみたいと言いましたが、もうすでに作ってしまったので、作り方ねをちょっと紹介しながら、どんな風に燃えるのかもやってみたいと思います。必要なのは物差しとマジック、あとこのディスクグラインダーですね、これを使います。あとはゴーグル、手袋、ちょっと今日は半袖ですけど長袖なのかな。よいしょ。物差しとマジックはこれは好きなデザインでいいんですけどにこんな感じで切り込みを入れる線をこういうふうにいきます。こんな感じでね、見えますかね。ちょっとこれは実際にはやらないですが、こんな感じで切り込みを入れていきます。これ材質実は鉄だと思ったんですけど違いますね。アルミなんですね。昔のものなのにアルミでできて、とても実は軽いです。こんな感じ、軽い、ね、これを先日作ってしまいました。はい、作り方以上。私の場合こんな感じで長いのと短いのと交互にやってみました。ここから下は火が落ちないようにな高さにもっと入れてもいいかもしれませんね。感じです。はい。これ実際どう使うかね。これ実際どう使うか、これも20年ぐらい前に作ったトライポッドですね。こんなのに鎖引っ掛けてぶら下げて、それじゃあ実際火つけてみますか。
な感じですね。こんな感じで火をつけて、ちょうどいいね燻製用の網がねつけたので、こんな感じに。こんな感じで実際の薪の大きさはこんな感じなので全然余裕で、これ取っ手がこうついてるので、実はちょっと火大きい時はねあれですけど、こんな感じで移動することも簡単かな。こんな感じでポットを潰すこともできます。一応頑張ればこんな感じで移動もできますが、暑いですねやっぱり。あちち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 。こんな風に私の五徳に乗せて使ってます。本当はこの下でね火をつけるんですけど、こんな感じで安定した感じになっているので、安心して焚き火ができます。はい、以上になります。ご視聴ありがとうございました。